E メジャーが一番弾きやすいので、ここを中心に考えて、ここと同じように指が回る位置を探してほしくて、例えば、じゃあ D メジャーの段階でどうするかっていうと、親指の位置を少し、まあ、内側に寄せるって感じのイメージで、弾いていただけると、まあ、視点ができて早く回りました。これはもう C メジャーの時も変わらず、この辺、じゃなくて、この辺、みたいなイメージですね。で、逆に、G に行く時に関して言えば、下から少し煽る感じのイメージですね。親指を下げて、で、D の時も同じくですね。この E メジャーの時が、まあ、最速って考えて、これがもう、どの位置でも回るようにって感じで考えるといいかなと思います。テンポ的には140ぐらいで、こんな感じで考えていこうかなと思います。